はようございます。あれなんか元気がないですけど、どうされましたか？体調不良です。鼻水が止まらないね。今からちょっと軽食を食べて今日ゆっくり安静に回復に努めるということで。日本にいるときはほとんど体とか壊さなかったけど、メキシコ来て2回目。確かに1回お腹壊したもんね。昨日何食べたっけね。うどん日本食うどん、天ぷらうどんとチャーハンを食べて、昨日の朝から体調変で夜に悪化した感じだな。まあでもコロナではなさそうなので良かったです。コロナではなかった。今日はねホテルから引っ越しなのでパパッと移動してゆっくり休みましょう。バモス、頑張って。さあということで、これ開ける。グラシアス。本日の最初のご飯はお腹に優しいソーダ、玉ねぎスープです。お味の方はどうですか？美味しい。熱いね。僕あのキャットタンなんで熱いの。キャットタン、猫舌ってこと。キャットタン、猫舌だからフーフーしないとゆっくり飲んでください。引っ越し業者が荷物が多いのでね、やっぱり小さい町だと大きめのウーバーがなかなか見つからないということで、ホテルの人に大きめのバンないですかって聞いたら、ありますよって言って来たのが、なんとあれ 1.5 トントラックですね、多分。引っ越しのトラックが来ました。まあね、大は小を兼ねるということで、ビッグインザスモールということで、新しい住居に移動したいと思います。あっち。キャットタンだ。食べ急いだ。また家に着いたら報告します。はい、プロベッチョー。はい、ということで新居に到着しました。どうですか感じは？すごくいい。すごくいいらしいです。さあちょっと回っていきたいと思います。ここが玄関です。まずはこんな大きい冷蔵庫と、ね、キッチンもちゃんとついてます。そして電子レンジ、ミキサー、コーヒーメーカーで収納もたくさんあります。そしてありがたいことにここが洗濯機と乾燥機がついてます。よかった、これで洗濯物に困りません。これが我々のリビングです。大きいソファー、テレビもついてます。でここが2個の部屋です。ちゃんとクローゼットも大きいベッド、そしてシャワーもついています。このシャワーヘッドが大きいタイプのシャワーだ。はい、でこちらが、ね、お客さん来た時用かな。もう一つ部屋があります。そしてこれが僕の部屋です。僕は太陽が好きなので日差しが一番入る部屋にしてもらいました。
で、ここがみんなが使えるシャワールームとトイレです。イエイ。ここでとりあえず1ヶ月ですね。1ヶ月頑張りたいと思います。まずは体調を直して明日からですね。バモス。はい。松本さんちの蓮くんが病気の僕のために料理を作ってくれてます。作ってます。日本でもできます。これはいい野菜あるから。今日のメニューはピカリです。めちゃくちゃ美味しそう。できたのがこちら、タコス、トマト。では食べていきたいと思います。テレテテテテテレテテテテテレテテテテ。メキシコ人もタコス食べんの？家でね。タキとか。お弁当もタコスだったりするよ。そう、日本でいう何？タコスは。サンドイッチ的な？なんか、俺オフィスで働いてた時、掃除のおばちゃんがいつも朝ごはんを作ってくれて、この肉をブワーッと持ってきて、その場で。ペッペッて焼いて温めるだけ、で超うまくて、その人にレシピ教えてもらった。超シンプルだったから、これなら俺もできるって。俺名古屋人だからしょっぱいかも。全然しょっぱくないし、めっちゃうまい。いかがですか？うまい。自画自賛。これはうまいぞ。これトルティーヤを焼いたら、トルティーヤを温めながらそこに肉も挟んで温めておくとすぐ食べれる。うまい。おいしい。2個チーズ入れる？入れちゃおう。